入れましょう。とても綺麗だね。よく太ってました。上顎尻、綺麗ね。アッサラムアライコンワラハムラブラカトゥ。皆さん釣り行ってますか？竿曲げてますか？ MMJ です。おはようございます。スラマパギー。今日はマナズル半島に来ております。今ね、午前8時前ぐらいですね。日が昇ってきて、めちゃくちゃ寒いです。ね、今日の釣りツアーはここです。ちょっとね、高いところで入ってみましたね。でね、私のね、マナズルの釣りを見てモチベーションを上げていただいている方がね、前コメントをねいただきましたんでね、本当嬉しかったですね。またマナズル行こうって思いましたからね。で、今日来てるんですけども、さて今日の本命はお土産、特にカワハギ、これを深瀬釣りで釣りたいと思います。っていうのはちょっときついんで、なんかね、水温はキンキンなんで、お土産になる魚、美味しい魚、冬の幸を釣りたいと思います。お願いします。はい、今日のタックルです。今日竿は M、リールはシマノ3000番の浮き輪 5B です。2段浮きですね。ハリスは 1.7 を2ヒロ取ってます。こんな感じですね。ちょっと深めから、もう2ヒロぐらいから始めちゃいますね。カワギ狙ってるわけじゃないんですけども、ちょっとねあんま浮かなそうなんで、まだお急ぎはこんな感じでやってみます。実況開始です。さてどうでしょう。おお、すごいコッパーがいますね。すごいな、すごいな。これは厄介だな。1投目はもうちょっと竿2本ぐらい先かな。厄介ですね。お食ったかな。ちょっと掴まれたな。もう一回。わーお、すごい。そうですね。コマセ打てないな。今度は竿3本ぐらい。竿3本先ですね。もう、すごい。
一応冬の海なんですよね。うん、すごいな。結構早いな。うん、ちょっと変だな。コーヒーにルビーだな。うん。わお、切れちゃった。わお、さばいてたな。あら、よし、よいしょ、よいしょ。ちょっと大事に行きましょうか。よし。
よいしょ。100ぐらいですかね。おお、綺麗。とても綺麗だね。よく太ってました。上顎バッチリ。ようやくねメジナ釣れました。ありがとうございます。なかなか大きいですけどね。お願いします。ほい。いやー、これか。これでした。かわいいけどね。かわいい。ありがとう。入ってるな。うわ、抜けなくないけどちょっと重たいな。入れましょう。よっしゃい。よっしゃ。わおわお。わあ、30ぐらいか。いらっしゃい。こっち。ああ、いらっしゃい。よし。もう30センチぐらいかな。ね。ほんで、綺麗。ね。ほんで、ありがとう。リリースかな。これね。えい。えい。
スズメはね、一頭一頭大事にしましょう、ね、魚はね1キロちょっとです。沈ませてます。全然ね見えないんで、竿です。張らず緩めず、張らないし緩めない。降りました。わお。で最後の一投ですね。よし、この一投に全てをかけましょうね。オキアミドカマキね。よしよし、空っぽね。おい、じゃあ最後の一投ドラマお見せしますね。行きましょう。敵はねほぼ見えないけどギリ見えるな、まだな。最後です。これねパシーンとね、お、日が沈みました。しかもちょうど今日が沈んで、とっても海面が綺麗でちょっと浮きが見える。そしてきちんと浮きが見えなくなる。竿引きで当たる。期待しましょう。ドラマ起きずかな。来ません。終わり。もう完です。